大谷翔平が MVP 受賞2度目の満票受賞は史上初。大谷満票あるで。悪しろよ。悪。悪悪悪。満票満票満票。始まった。うおおお。BS1 でやっとる。周子。一平声だけ出演。テレビでやってないの？ BS1 か JS1。1。満票大谷定期。犬になりたい。うおお。楽しみ。大谷翔平が犬と出演するだけで恋人発覚くらいの勢いでお祭り騒ぎする現地メディア草。そら一平よ。あと10分で出勤よ、早く発表してちょうだい。満票かい。すげえ。満票やんけ。大谷受賞したじゃねえか。ワンコブーカは、満票で決まったやん。満票やー。知ってたけどやっぱすげえな。まあそうよな。うおおー。すげえ。当たり前よな。すげえ。犬かは、ちゃんと強い当たり。満票おめでとう。名実ともに世界一の選手や、えっぷいなほんまこいつ、マジか、一平そんな姿になって、大谷すげえ、日本人すげえ、俺すごくない、本来3年連続満票の成績やしな、また花巻東校に差し込む日光が減るのか、これは大変なことやと思うよ、シーガーに一票入るかどうだったが、まあ分かってたことやけど満票はすごいな、大谷さんは日本の至宝や、一犬も喜んでるわ、翔平、よくやった。だがこれにおごることなく今後とも精進せよ。正直満票に関しては嫌がらせもあり得るかと思ったけど杞憂やったな。来年は2年連続3回目を狙うのか。おめでとう。満票か、えげつねえな。またメジャーの歴史に名を刻んでしまったな。結果発表を。殿堂入りできそうなん。天使に引き寄る。かわよ。大谷さんは人類最強。名実ともに日本の野球史上。最高の選手やな。このチャンネルでは何時でのプロ野球やメジャーリーグなど、最新ニュース、注目を集めている話題をまとめています。頑張って更新しますのでお見逃しのないよう、よかったらチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。高評価もいただけましたらとても励みになります。最後までご視聴いただきありがとうございました。